はい、こんにちは。10月8日水曜日、10時11分の台風の19号の状況をネットを使ってお知らせしたいと思います。今ホームページで開いているのが、デジタル台風というやつと、あともう一つ、これはアメリカ軍の特殊なやつですね。名前ちょっと忘れましたね。アース・アン・アニメーテッドだったかな。アース・アン・アニメーテッドと思います。はい。そういったわけで今見せてる画面ですね。はい。こんな風に出てきてますよね。キャプチャーしてますんで、ちょっと消しますね。左側が進路の方向ですね。19号の進路の方向を見せております。このまま行くとですね、この予報円の中に入る確率が、台風の目が予報円に入る確率が 70% ぐらいということになってますね、読んだら。はい。これを直接見て、ドンピシャ行くと言ったら、熊本、鹿児島に、上陸する公算が強いんですけど、まだまだ先のことなんで、上空の雲の流れがどう変わるかによってまた、西に行くのか東に行くのかっていうのが変わってくると思います。今のところ正確な情報は、気象庁が出すこの円の位置のどこかに行くというところですよね。そういう感じです。今の雲の流れはですね、こういうふうになんて言いますかね、東から西にこう吹いてます。東から西にこう行ってるところがありますので、東から西にこう流れてますんで、偏西風の流れがね、見えません。これでは。今のところ台風に吸い込まれて、こういう風に渦巻きで、気流の流れがこんな感じで行ってます。上の方でまたここに低気圧帯の気流がありますね。そこからこういう引き寄せてる感じがしますんで、今のところ方向的には、台湾方向に向かうじゃなかろうかと思います。この先北上しますと、沖縄に近づいてくると一気に、東に進路を取る可能性はあります。そういったところで Google Earth で、そこの現在の台風の目の模様をお見せしたいと思います。はい、これ今フィリピン海ですね。先ほどちょっと見た情報によりますと、先ほどの6時、気象庁がね、発表した台風19号6時45分発表のやつですね、をお読みしたいと思います。これを見せながら。強さ、猛烈な台風。存在地域、フィリピンの東。中心位置、北緯17度50分。東経132度40分。進行方向速さ、西北西15キロ。中心気圧900ヘクトパスカル。繰り返します。中心気圧900ヘクトパスカル。中心付近の最大風速60メーター。中心付近の最大風速60メーター。最大瞬間風速85メーター。繰り返します。瞬間最大風速85メーター。25メーターセコンド以上の暴風域。全域200キロ。15キロ以上の強風域。北側500キロ。南側330キロ。ということになっております。台風19号の名前はボンフォン。ボンフォンです。台風19号の名前はボンフォンと言われております。はい。現在、台風の目が、くっきりしてますね。久々にこれだけくっきりした強烈な台風を見たのは初めてですね。もう拡大して、下の、もうまさにここ晴れ間ですよね。下の、はい。あれが見えます。島とかが。はい。そういった情報で、目がくっきりした台風で、もう台風らしい渦巻き、強烈な渦巻きの、はい、
もう完全な台風の形をしておりますね。ますますこれはまだまだフィリピンの沖にあるんで、フィリピン海にあるんで、水温が高いところなんで、沖縄に近づくにつれてもう少し発達する可能性もあります。なんと、僕が今までなんていうかな、放送を始めてですね、900ヘクトパスカルというのは初めてですね、驚きました。さすがに。これから心配ですね。僕は九州の福岡に住んでるんですけど、今後の台風の進路によってはもう大変心配ですね。皆さん、どこの地方の方もまた台風が来るんで、大変心配だと思います。強烈な台風なんで、十分、備えを万端にしといてください。また、近づきましたらね、もっと詳しい情報をお知らせしたいと思います。しばらくは勢力を保ったまま近づくと思います。日本に近づくともう少し落ちてくると思うんですけどね。まあ油断は禁物といったところで強烈な台風ですね。はい。NHK スペシャルで見たスーパー台風に近いですね。はい。もうそう言った方がいいんじゃないかなと思う。海水温が高いのと、ここ近年、こういう風速、80メーター、90メータークラスの気圧が900を切るような、900というすごい気圧の台風が頻繁に発生する事態になってきております。これから台風は最も、なんて言いますかね、10月で発生しやすい時になっておりますので、十分皆さん気をつけてほしいと思います。今後の気象庁の出す予報に、十分注意されてほしいと思います。そういったところで、こういうふうに、はい、まだまだ九州にはまだ距離があります。今から沖縄方向に近づいてくるんで、十分な注意が必要と思います。皆さん、本当に万全な準備をして、気象庁の台風情報に、注意していただきたいと思います。それでは、これで、第1弾の、台風19号の情報を終わりたいと思います。ではまた。一気に、東に進路を取る可能性はあります。そういったところで Google Earth で、そこの現在の台風の目の模様をお見せしたいと思います。はい。これ今フィリピン海ですね。先ほどちょっと見た情報によりますと、先ほどの6時、気象庁がね、発表した台風19号6時45分発表のやつですね。をお読みしたいと思います。これを見せながら。強さ、猛烈な台風。存在地域、フィリピンの東。中心位置、北緯17度50分。東経132度40分。進行方向、速さ、西北西15キロ。中心気圧900ヘクトパスカル。繰り返します。中心気圧900ヘクトパスカル。中心付近の最大風速60メーター。中心付近の最大風速60メーター。と言ったら、熊本、鹿児島に、上陸する降参が強いんですけど、まだまだ先のことなんで、上空の雲の流れがどう変わるかによってまた、西に行くのか東に行くのかっていうのが変わってくると思います。今のところ正確な情報は、気象庁が出すこの円の位置のどこかに行くというところですよね。そういう感じです。今の雲の流れはですね、こういうふうになんて言いますかね、東から西にこう吹いてます。東から西にこう行ってるところがありますので、東から西にこう流れてますんで、偏西風の流れがね、見えません。これでは。今のところ台風に吸い込まれて、こういう風に渦巻きで、気流の流れがこんな感じで行ってます。上の方でまたここに低気圧帯の気流がありますね。そこからこういう引き寄せてる感じがしますんで、今のところ方向的には、台湾方向に向かう
じゃなかろうかと思います。この先北上しますと、沖縄に近づいてくると渦巻きの、もう完全な台風の形をしておりますね。ますますこれはまだまだフィリピンの沖にあるんで、フィリピン海にあるんで、水温が高いところなんで、沖縄に近づくにつれてもう少し発達する可能性もあります。なんと、僕が今まで放送を始めてですね、900ヘクトパスカルというのは初めてですね、驚きました。さすがに。これから心配ですね。僕は九州の福岡に住んでるんですけど、今後の台風の進路によってはもう大変心配ですね。皆さん、どこの地方の方もまた台風が来るんで、大変心配だと思います。強烈な台風なんで、十分、備えを万端にしといてください。また、近づきましたらね、もっと詳しい情報をお知らせしたいと思います。しばらくは勢力を保ったまま近づくと思います。日本に近づくともう少し落ちてくると思うんですけどね。油断は禁物といったところ。最大瞬間風速85メーター。繰り返します。瞬間最大風速85メーター。25メーターセコンド以上の暴風域。全域200キロ。15キロ以上の強風域。北側500キロ。南が330キロ。ということになっております。台風19号の名前はボンフォン。ボンフォンです。台風19号の名前はボンフォンと言われております。現在台風の目が、くっきりしてますね。久々にこれだけくっきりした強烈な台風を見たのは初めてですね。もう拡大して、下の、もうまさにここ晴れ間ですよね。下の、あれが見えます。島とかが。そういった情報で、目がくっきりした台風で、もう台風らしい渦巻き、強烈な、こんにちは。10月8日水曜日、10時11分の台風の19号の状況をネットを使ってお知らせしたいと思います。今ホームページで開いているのが、デジタル台風というやつと、あともう一つ、これはアメリカ軍の特殊なやつですね。名前ちょっと忘れましたね。アース・アン・アニメーテッドだったかな。アース・アン・アニメーテッドと思います。そういったわけで今見せてる画面ですね。こんな風に出てきてますよね。キャプチャーしてますんで、ちょっと消しますね。左側が進路の方向ですね。19号の進路の方向を見せております。このまま行くとですね、この予報円の中に入る確率が、台風の目が予報円に入る確率が 70% ぐらいということになってますね、読んだら。これを直接見て、ドンピシャ